はい、人体実験の時間ですよ。やめろ竹内、なんで俺で実験する。山上さんは最適な実験体ですから。何？ランク外を捕獲するための道具ですから、ランク外で実験する方が効率がいいんです。今日は太陽光線がいいですか、臭いものがいいですか。どっちもやめろ。仕方ありません。では道具の実験はやめることにします。へえ、助かった。ですが、あ、今日は人体改造にします。山上さんを鋼の体を持つ名前通りの金剛鉄兵にして差し上げますよ。やめろ。できました、山上ロボです。できましたじゃねえ。ちょっとポンコツですけどね。